RC とゴーチャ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 ーン。誰か外から聞こえました。はい、こんばんは。ドスログです。はい、UQ ワークスの浮世です。久しぶりかな。そんなことないか。浮世さん、ちょっと今日は体調不良で、ちょっと見た感じね、エジプトの棺から出てきたミイラみたいな感じになったんですけど。ミイラじゃん。マスクしてるだけ。やっぱ健康には気遣ってもらうと。社長さん忙しいね、いろいろ。さっきね、最近そう仕事しすぎてね、体調壊しました。12時まで働いてた。12時まで。俺ご苦労様です。なんで忙しくなかったって言って、まあちょっとね、いろいろ新製品が立て込んでまして。まず新製品一発目はね、この体調悪くなっちゃったんでね、この右京さんの体調を表す紫のポロシャツ。これ製品じゃないんですけど。製品じゃないのこれ。これね、うちの新しいウェアです。ポロでかっこいいね。お、すごいじゃないですか。結構ね、見かけてもらう人にね、販売しないんですか聞かれるんですけど、一応うちのワークスドライバー用っていうふうね。はい。ワークスドライバーです。ここにグッチとか入るんですか。入らないです。入らないです。捕まるやつ。捕まるやつ。捕まるやつ入らない。なんでうちだと今のところ僕とゆうとくんだけが。今日はまあ新製品のご紹介というところで、まずねいっぱいあるんで、とりあえずこの大きいところからはい、今カメラマンはねちょっと踊ってもらいましょう。はい、新商品はこちらですみたいな。はい、来ましたね。これ店長のマシンですよね。これね僕のかっこいいボディのやつなんですよね。これ中身が何かというと、これ誰が作ったんですか？ラッシーさん。これあれですよね。東北仕様。バンドラの東北仕様。ってやつですよね。これかっこいいっすよね。これかっこいいね。これ欲しいんですけどね。右京さん昔180乗っとったもんね。そう。ちょうど赤色の180。本当。こんな感じだ。はい。フルエアロで。まあこれ前ね昔ね店長の。はい。これ僕のやつになりますよね。うちのアルティメットコンバージョンキットですよね。はい。はい、組んでもらったやつなんですけど、まあ今回は実はこちらですね。RDX アルティメットコンバージョンがバージョン2となって登場します。何が違うんだっていう。はい、これ V2 ってやつですね。V2 ですか。V2 バージョンですね。で、まあ何が変わったかっていうところ、前はナスカウィングついてなかったんですけど、そうですね。今回はね標準でナスカウィングシャーシがついてます。見てもらうと分かるんですけど、こっちが旧型でこっちが新型なんですけど、はい、ちょっと抜きのデザインが変わってますね。このね、フロントの抜きの感じがちょっとねダイヤっぽい感じからこのバットマンっぽい感じになりましたね。言うと思った。本当？バットマンではないですけど、まあ何がしたかったっていうと、ちょっとねフロントの合成を上げたかったので、まあ抜きがないとかっこ悪いんであれなんですけど、とりあえず抜きを小さくしてフロントの合成を上げるっていう。これをすることによって合成が上がってフロントの入りが良くなったのかな。はい。フロントアップしてますね。で、あとリアスクションなんですけど、前これ旧型のナスカウィングってただこの板に羽がついてるバージョンだったんですけど、抜きとかはデザイン同じだったんですけど、まあ、今回リアもこの抜きのデザインを変えて、どっちかというとちょっと合成を落とした感じですね。リアは逆に落としたんだ。ちょっとねじれるように。あとナスカウィングがね実はね、1センチぐらい短くなってるのかな。なぜかというとですね、RDX ってもともとトラクションある車なので、結構ウィングがですね、お尻を出すことの素材をする、ところがあって、でウィングの角度、新型もっとなだらかについてたんですけど、ちょっと急激に風の受けるダウンフォースを発生する角度を変えたっていう感じですね。あとはですね、まあ、細かいところで言うと、ここのサスマウントにスリットが入ってるんですけど、今回ちょっとうちでいろいろ研究してやってるアクティブサスマウントシステムっていうのを。立派な名前ですね。はい、名前は立派です。何がやりたいかっていうと、通常はまあ何もないものですけど、このスリットを入れることによって、これ多分硬いからこんな簡単に動かないんですけど、多少サスマウントが動く感じですか。よじれる感じしたことによって、リアの安定性を上げるの。最近よくちょっと前流行ってたのが、リアのビスとかを抜いて合成を下げてやってましたね。よじれさせるっていう。どっちかっていうと僕ボディの合成はそんな下げたくないんですよ。なんで、まあ、直接サスマウントで出すことでその安定感を出す。やっぱリアがよじれるとリアの安定性が出る。ピーキーさがなくなってくるから、ね。まあどっちかっていうとこれトラクションがかなりそれで上がる
最初これね、今うちが開発してるガルムのアルティメットコンバージョンでテストしたんですけど、それでスリットありなしやったらあからさまにスリットある、サスマウントが動く方がトラクションが出るんで、ただよじれすぎると横に意図せない逃げる動きとかが出ちゃうんで、ああそういうことね。ここのスリットのあれは相当何回も試しましたね。今回の進化したところそんなところで、あとはですね、このアッパーデッキがもともとこちら旧型って2ミリ圧、後から発売したオプションで RDX のアルティメットアッパーデッキっていう3ミリ圧ね、まあこれ純正のシャチにもつくんですけど、これが標準にされております。あとバッテリーが縦置きになる、こういうものもついてる。で普通にこっち横置きにもできるんですけど、両方ともいけるってことだね。であとこのサイドフレームですね。旧型は2ミリと1ミリ足してましたよね。そう3ミリ2ミリ1ミリが選択できるようになってたんですけど、今回はですねもう潔く、もうボディーゴースマックスの状態の4ミリあって4ミリ、そうこれもうアフターパーツで販売してたんですけど、もうそれを標準装備でじゃあ合成は結構上がってるね。かなり上がってますね。あんまりそんなに大きく進化してないのはもともとこの車の完成度が高いんで、そう RTX ってもともとは完成度が高い、あまり変なことができないっていうので、うちのシャーシの進化としてはこの感じで抑えてある感じ、うちのねユートはずっとこのシャーシをテストからずっと使ってもらってて、結構いい結果を出してるんで、これ楽しみですね。これ発売がこれがですね9月上旬の予定ですね。お値段はおいくらですか？税込みで25,300円。そんな安いの？もともと構成部品が少ないんで、なるほどなるほど。シャーシって確かにこの辺だいぶ抜いてありますからね。そうないね。素材がない。その分お安いみたいな。それは冗談として結構お値打ちだね。値段聞いて驚いたね、今のこのインフレのご時世に。もともとやっぱり RTX ってシャーシって安い部類じゃないですか。もともとが安いものにそんなね高いものをオプションパーツつけるっていうのはどうかなっていうのが、なんでうちのアフターパーツも RTX 用は結構安く、この辺は付属はしてないんですけど、これそのオプションのやつね。そうこれとかもね結構1000円ちょっととかで、これ売れてますよ。はい、これ結構売れてます。売れてます今回 RDX もバージョン2となって V2 だったんですけど、実はGRK のアルティメットコンバージョン同時に V2 バージョンが同時発売ですかね。同時です。ということでちょっと続きましてですね、これ僕がメイン機として使ってる GRK なんですけど、バージョン2のシャーシのテストをしたシャーシで、よくコンペとかでもこれを使ってたんですけど、こちらになります。 GRK アルティメットコンバージョンバージョン2ってやつ。そうです、V2 ですね。 V2 こちらはですね、かなり進化してますね。何が変わったのかをざっくりお願いいたします。説明させていただきます。まずこれ今平置き仕様になってるんですけど、相変わらずこれはもう全てというかエボとモッドと DRK4、DRK5 で、今回 DRK5R それもいける？いけます。いけますっていうのは、このアッパーデッキ、昔からうちのやつって分割式なんですけど、リアのセクションがですね、なんとこの下モーターのモーターマウントと 5R のモーターマウント両方つけれる形状になってますので。じゃあ、2個つけちゃう人もいるんですね。2個はできないと2個つけてもいいことないっていうのと、あとアッパーデッキがね、前もオプションで同じような形やったんですけど、何が変わったかっていうと、まずポールを立てる位置ですね。ここで結構フロントの合成の硬さをある程度調整できるっていう。あとこれとにかくね、フロント周りの合成は出たくて、 GRK ってフロント周りでちょっと柔らかめ？柔らかいです。柔らかい音が。これ柴田さんのねオプションパーツでこういうのが出てる。これ吉羽隼人ですね。そうですね。これを入れると全然ね、フロントの弾きが全然変わるんで、っていうぐらいフロントの合成っていうのが変わる、結構大事、というので、うちもアッパーデッキと、あと、ポールもいっぱい立てれるようになってるんで、これとかなくても、ここにポールとか立てれるんで、ここにも立てれます。確かに穴がいっぱい開いてるね。でこれちょっとね見てもらうと分かるんですけど、
これサーモが吊り下げになってるんですよ。下置きもできます、はい、普通に取り付けると下置きもできるんですけど、まあ自分でこう調整してスペーサーとか用意してもらって、なるほど、上にこのサーボの穴が、サーボ用の穴が、まあ、開いてるので、まあ、前と後ろずらせるように開いてあるんで、上から吊り下げるように取り付けること。まあ、これのメリットというのは、まあ、メインシャーシのねじれをサーボの固定で邪魔をしないっていう、あ、なるほど、実際純正だとシャーシの真ん中に4本の柱が立ってて、プレートがあってそのプレートにサーボが乗ってるんですけど、そうするとまあその部分だけ硬くなっちゃうっていう、あ、なるほど。じゃあこれはもう完全に浮かすことによってメインシャーシのその動きを妨げないっていう感じですよね。そういう使い方もできますよっていうところですね。まあ普通に下に取り付けてもらう、もうできますよっていうことね。で、あと、まあ、メインシャーシですね。何が変わったかっていうと、まあ、結構穴が増えてます。ハーブがいろんな感じで作れるようになっているのと、ここが前よりちょっと実は太くなってて、太くなってる？そう、ここの抜きも少なくなってて、フロント周りの合成を全体的にかなり上げてます。で、逆にリアはですね、結構絞って前より細くすることによって、まあ先ほどの RDX アルティメットのバージョン2と同じようにリアがねじれるようにしてありますね。RDX と違うところは、こうナスカウィングが1センチ、片側1センチずつ延長されてます。GR 系の逆にこっちの方はトラクションが欲しいんで羽を伸ばしました。羽を伸ばしたってフィリピンでもできたんですか？まあこちらのサスマウントのコンソールって、先ほど説明した、これもアクティブサスマウントシステムっていうのを、搭載しております。まあ、結構今平置きでかなり早かったです。全然ここでもトラクションあって、GRK のこのアルティメットコンバージョンバージョン2なんですけど、これだけは実はもう一個パーフェクトバージョンっていうのがあって、まあ、前回パーフェクトバージョンをバージョン1で出したと思うんです。それと同じようにパーフェクトバージョンはですね、いろいろお得なものがついてて、何がついてるかというと、まずこのバンパーですね。バンパー、これ実はですね、新製品のヒゲ男爵2です。ヒゲ男爵2、パーフェクトバージョンにはヒゲ公爵がつきます。高級の方。これちょっと後ほどまた紹介しますけど、こっちですね、これがヒゲ公爵。これが付属、まずバンパーが付属してるのと、あとこっちのうちのビクトリーのサスタワーですね。フロント周りね。とリアのサスタワー、これ今回ですね、これも新商品として販売するんですけど、V2 ですね。ビクトリーリアサスタワーの V2。こんな形状になってますね。これ単体で見るとこんな感じですけど。こんな感じですか。ちょっと何が違うかっていうと、これはシーカワのグレたバージョンみたいなデザイン。どういうことですか？グレたバージョン。なんか耳がだいぶ伸びちゃって。そういうこと。そういうことまあそうじゃなくてです。ですね、実はこの辺の穴の位置は前のバージョン1と全く同じです。正常だけをもう無駄を極限まで減らした。でこれ合成落ちると思ったら、うちのカーボン結構硬いの使ってるんで、全然合成あります。これ。なるほど。1個ポイントがあって、CRK って普通ここのアッパーアームをつける穴なんですけど、ここまでしかないんですけど、今回うちはもう1個外を延長しました。で僕今その位置で使ってるんですけど、今結構外側の短めで使うっていうのが結構いい感じ。昔はなんかハイアッパーで高くして使うっていうやつだったんですけど、まあ短くすることでハイアッパーしなくても要はロールしやすくなるっていうのと、まあ入力が速いということで、それを逆に外側にすることで、そのロール速度を下げる。逆に、ロール初期ロールはしたいんですけど、後半のロール速度、要はロール、最終的にはロール量を抑えるのに効果あるんで、あんまり短くしてしまうとロールしすぎてリアが止まっちゃうっていう、まあリアのグリップ力は上がるんですけど、止まっちゃう、スライド中にそうブレーキかかっちゃう現象が出るんですけど、まあこんな感じで外で使うとそれがなくなるっていう、いいところ両方使えるっていう。多分最近の柴田さんのサスタワーも結構外側まで、そうなんだ。そうです。結構外側で短く、じゃあ最新のトレンドを追ってるってわけですよね。はい。でもう一つですね、これなんでここ結構ね削ったかというとですね、5R ユニットをつけた時に、モーター反転した時に前のやつだったんですよ。はい。これだと逃げるってことですよね。逃げます。あと付属品ですね。ちょっとこれですね。
うちで同じリアディフューザーね。はい、はい、70ミリ、はい、とあとマガジンバッテリーキット、要はマガジン置きにできるキットがついてですね、これお値段がですね結構いっぱいついてきますね。はい、このさっき言った要はパーフェクトじゃない、シャーシだけの GRK アルティメットバージョンの V2 が、はい、定価がの税込み3万3000円です。3万3000円、はい、でさっき言ったこのバンパーと、はい、このフロントのサスタワーとリアのサスタワーとリアの新しいですね、はい、このディフューザーとマガジンバッテリーがついて税込み4万4000円。安いね。1万円しか違う。そう安いね。お得なバージョンになってるんですけど、これ結構限定数が決まってて、多分ちょっと20個ちょいぐらいしか多分できない。でも争奪戦必至じゃないですか。はい、結構もう海外とかからの道を入ってるんで、ちょっとどれぐらい販売できるか国内で分からないんですけど、実はもう一個大きい特徴があってですね、まあ普通に 5R ユニットになってて、はい、で今先ほど話に出したトムが GRK にハマってるトムが GRK のトムがですね、実はうちのシャーシ、はい、この V2 を使ってるんですけど、5R 仕様なんですよ。ただ普通の 5R じゃなくて、うちのシャーシって実は HRP のリアセクションと合体できる。リアの要はフロントまでは HRP シャーシって平らなシャーシなんですけど、はい、途中からバーチカルに稲妻のやつだよね、はい、っていうのができるんですけど、ちょっと今日ねトムいないんで、ちょっと明日トムここに呼ぶんでちょっと紹介してもらってみた。ああ全然いいよ全然いいよ、はいはいはい、今そのね HRP 仕様になってるんで、という感じでね何でもできる GRK ということで、素晴らしいですね、はい、他の新商品ですよ。お願いします。まずさっき言ったこのね今ご紹介してる、はい、こちらですね、これ最初に好評だったヒゲ男爵ってご存知ですか？覚えてますよ。ああやってましたね。ヒゲ男爵がバージョン2になって、ついに登場しました。バージョン2。何が違うかというと、もう形がね高級版のヒゲ公爵に限りなく近くしてあります。ただコストは抑えました。これね比較してもらえば分かるんですけど、こっちが公爵ヒゲ公爵、こっちがヒゲ男爵バージョン2で、違い分かります？加工結構違うんですけど、今回ね、一応斜めの加工とかもなるべく少なくして、税込み3740円、要はかなり抑えて、でこれ特徴としてですね、なんか穴いっぱい開いてますよね。まず見てください。これ実は GIK5R5 のこのフロン上のとこバルクって、上にバンパーをつける穴が開いてるの、ここに穴があるんで、実はね、なるほど、つきます。上に素晴らしい。つくと何が起きるかというと2枚刃仕様ができるんですけど、これ僕これやったんですよ。フロントの合成が上がりすぎて、フロントが転がらなくなったっていう、結構合成上がります。びっくりしました。あとですね、これ前のヒゲ男爵って結構好評だったんですけど、RDX のお客さんが欲しがってたんですけど、RDX のシャーシってこの普通のこの3点止めじゃないんで、3点止めのこの YD タイプのバンパーってつかなかったんですよ。これ RDX の純正の樹脂シャーシなんですけど、こんな感じで2個しか穴が開いてないんですけど、実はそれ用の穴をつけたんで樹脂シャーシにもつけますね。さっき言ったこちらの、リアサスタワーバージョン2も単品で販売する。あとですね、こちらですね、ヒゲ伯爵。ヒゲ伯爵。何あれ。ああ、なるほどなるほど。ああ、なんか高貴な方に見えますね。ですよ。こうでもいいですけど。なるほど。ああ、そっちもいいですね。っていうので何かというと、形状的にね、ガルムに合う形状になってます。特徴としてですね、ここのガルムの人って、純正 OD のアフターパートの、アルミのバンパー、ゴージャスなやつを取り付けてる方が多いんですけど、大体そこにボディポストをつけて買ってらっしゃる方で、ガルムのボディポストってピンみたいにこう留めるやつ、穴開けちゃってるんですよね。そうだよね。なんで他のバンパーとかに変えた時に困るじゃないですか。困りますね。ただこれ実はここにそれ用の穴が開いてるのですね。そうです。同じ位置に穴開けてありますので、ただこれをアルミからこれに交換するだけでボディも
穴の位置変えなくても。なるほど。まあフロントをちょっと軽量化させたりしたとかいいですね。そうですね。まあ大体アルミだと結構フロントがヘビーになってる状態、それでフロントの存在感を出してっていうセッティングがまあガルなんですけど、まあ限りなく軽量にしたい人っていうものですよね。いるんですよ。これガルム専用？いや違いますよ。もうこれ全然 GRK にもつきます。あ、つく？普通につきます。こんな感じ。RDX もつく？つきます。横もにもつく？つきます。どんな感じになるかな。あ、こんな感じになるんだ。どんな感じになるんだろう。これはなかなか強そうな感じ、ね、強そうですね。これ、タイヤギリギリ当たんない。なるほど、強そうっすよこれ、店長。クワガタみたいなっていうのとですね、まだもう一つあります。これちょっとねインスタグラムとかブログでは紹介してるんですけど、これ何だと思いますか？あ、これ見たよ。見ました？死神が持ってるやつだよね。カマ？カマ。死神カマ？あ、そうそうなんですよ。これこういう風にするところ、手裏剣釜に。ああ、いいじゃないですか。これ何かっていうと、これには取り付けてあるんですけど、こう見てください。なんか？ここ。はい。ここに取り付けてあるんですけど、あ、ついてますね。これね、バルクに両面テープ付属してて、まあ今これ両面テープはつけてないんですけど、これちなみに何ていう名前の商品？これね GRK の、まあ、スライドラックセンターキーププレートって言って、まあその名の通り何をするかっていうと、5のスライドラックって、これ取り付けが2点止めなんで、結構こうそのまま締め付けてつけると、カーボンの穴の精度ってそんな良くないんで、傾いてついたりするんですよ。シャーシに2点止めで傾いてついてるっていうのが結構いまして、これをですね実はここのスライドラックの上のプレート、フロントバルクの隙間、これ 0.5 ミリぐらいあるのかな、隙間が空いてるんですね。そこに入れてまっすぐに強制的にするっていう。これスライドラックが傾くと左右で赤間がくるっと赤間ずれちゃいますよね。だいたいずれる時ってこう傾いてついてる時が、本当。分かってる人はそれちゃんと締め付ける時に一方向に押さえつけてまっすぐつけれる人がいるんですけど、普通そんなの分かんないと思うんです。多分分かんないですよね。なんで、まあ、うちのイベントとかでも結構ビギナーとかで来てもらってる GRK のお客さん大体傾いてたり、それどうにかしたいなって僕もずっと思ってたんですけど、まあ、それをある程度補正してくれるパーツ、これ多分全部のエボの樹脂バルクも、4のバルクも、で新しく出たノブモデルのブルーのありますね。あれ形状違うじゃないですか。あれにも全部取り付けれるように作ってあります。これ結構、まあ、周りからアイデア商品と、これはなんかすごい刺さりそうな感じだね。まあ厳密にはこれをつけたからといって絶対まっすぐになるってことはないんですけど、ただ、ね、普通に作れるようにはまっすぐに合わせやすいということで、だって僕いつもつけるとこう結構ノギスか板入れてこうやってたんで面倒くさいなと思ってたら最初からなんか挟んじゃうと思って、やっぱ GRK はちょっとノウハウがいるからね。そうでこれがですね、税込み999円990円というので販売するんで、これも9月頭販売する予定です。あともう一個ですね、実はこれは紹介ブログでもインスタグラムでも紹介してないんですけど、これ何か分かりますか？分かんないですよね。これね 0.2 ミリ厚のカーボンなんですけど、めっちゃ薄いカーボン。これ何に使うかっていうとちょっと分かりにくいと思うんですけど、これ GRK の人は分かると思うんですけど、ここのサスタワーのギアボックスって前と後ろでこれ挟み込むようになってて、前後でくっつく感じになってるんですよ。でその間にこのサスタワーが入るんですけど、5のやつって、まあ、結構普通にチャーシン閉めちゃったりすると、ちょっと隙間が空いたりするんですよね。でまあ普通にリアサスタワーを、これ4ミリ厚なんですけど、をつけるとその隙間がグッて強制的になくなるんですけど、結構クローが渋くなるんですよ。その時点で中のベアリングがグッて挟まって、それをこのプレートを入れることで、その隙間をフリーにしてあげることで駆動をスルスルにするっていう、これを挟むことによって、まあ樹脂のギアケースでも
ある程度クリアさせておくことで結構ゆるゆるに移動するそれに打つことはできると思うんですけど、じゃあ結構渋いんだね最初は。渋いですね、まあこれもアイディア商品だね。結構これねGRK で悩んでる人いる。これなんていう名前ちなみに。 GRK のビアボックスクリアランスプレートっていう、これね税込み440円。ああいいですね。はい、いや本当にこれ入れるだけで駆動スルスルになるんで、まあけど本当にスルスルにする人はこれなしでスルスルに組むんですけどね、まあでもみんながみんなそれできるわけじゃないからね。僕みたいに僕そこまでこだわって組まないんで、普通に組むとやっぱりグッて締めたところが渋くなるんですよ、じゃあちょっと走ってるところもねそうですね、撮りましょうか。はい、よはいろしくお願いします。はい、さあ行きますか。やっぱり今平置き仕様ですけど、ナスカウィングが長くなったおかげで実は今回初めて平置きで VP になって試すんですけど、非常にトラクションあります。リアのアクティブサスマウントシステム効いてるのかなと、とにかくフロントの名がとにかく効く。まあ柴田さんのねフロントのバーとかも入れてるのもあるんですけど、まあ、今フル装備状態なんでフロントの存在感は申し分ない。こんな感じでえげつない角度に変えます。やっぱ DRK は僕の中ではね下置きモーターがやっぱり好きなんで、今はねやっぱりでこれ結構ねいろんなところにポールを立てて自分の好みのこのボディ合成に変えれるんで、ちなみに今、うちのイギリスのドライバーのダン・ロビンソンのこの V2 シャーシのテストバージョンを使ってコンペに出始めてるんですけど、実は最近のコンペで2回もう優勝してますね、うちのシャーシ。ということで結構このシャーシは実はうちのイギリスのドライバーのダン・ロビンソンの意見も多く取り入れて作らせてもらってるんで、彼の考え方とかもいろいろ融合して作ってるんで、やっぱりそんな意見を出した彼がこれを使うと大会で簡単に優勝できちゃうみたいな感じなのかなと思ってます。やっぱりなんか走りがかっちりしたね。そうですね、でこれね大事なことを言い忘れてたんですけど、実はこの V2 シャーシって、うちのイギリスのドライバーのダン・ロビンソンがメインで、GRK 使ってるんですけど、今回彼の意見を結構取り入れてる。結構最終的に今彼 V2 シャーシのテストバージョンでコンペとか参加してるんですけど、もういきなり小さい地方の大会とかで優勝2回してます、このシャーシすごいね、めちゃめちゃ戦闘力が上がったみたいで、そうなんだ。もう2連勝してるんだ、ヨーロッパで。2連勝してます。しかも一方はもう単走も優勝で追走も優勝でパーフェクトウィン、イギリスの大会ダン5万円ですよ。めちゃくちゃ走るようになって、でダンがちゃんと結果出してるんで、いいシャーシには出来上がってるのかな。なるほど、素晴らしい。じゃあ次 RDX 行きましょうか。はい、じゃあ今度は RDX 行きましょう。これ RDX の方なんですけど、僕のマシンよりもどっちかっていうとうちのねユート君が使ってるメインマシンですね。あっちの方はかなり完成度が高いんですけど、フロントの存在感がすごい。RDX ってリアモーターでね半トルクなんでフロントがいなくなりがちなんですけど、全くそんなことがなく、むしろ DRK よりフロントあるんじゃないかみたいな感じですね。
まあ、今ちょうど僕これねアキラナックルプレートで使ってるんでその恩恵もあるんですけどやっぱり前のナスカウィングと違うのがリアの動きが軽快になりました。ウィングをやっぱり短くしたことで余計なダウンフォースを削り取ったって感じですね。フロント強いな。あとトラクション、デュアル系と比べて圧倒的ですね。あれです。段違い。だいぶ早いねこれ。早い。トラクションマシマシみたいな。マシ結構これヨゴモの DX1 のタイプ C トルク型使ってるんですけど、全然そんなモーターでも吸います。ね、いい感じだね。はい。じゃああんな感じだね。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。